it how you love me electric like you do. Love it how you love me electric, always you. Love it how you love me electric, electric. I love it how you love me electric. 1着目のコーデはグリーンとイエローが映えるアメリのワンピースです。バッグはマルニ、サンダルはザラのものです。ザラのこのブラウンのサンダルすごく気に入っていて、デニムコーデやパンツコーデにも合うし、ワンピースもどんなワンピースでも合うのでたくさん使ってます。このワンピースなんですけど、袖の部分がパフスリーブになっていて、パフスリーブの七分丈ぐらいですね。腕が華奢に見えて、女の子らしくて可愛いです。でちょっと南国に行ったりディナーに行ったりするときはこうやってちょっと下ろして着ると初夏の感じで可愛いなと思って、今季結構一番お気に入りぐらい気に入ってるワンピースです。でマルニのマルチカラーのバッグなんですけど、これは去年のものなんですけどすごく愛用していて、今年もこの私がお気に入りのワンピースに合うなと思って合わせてみました。次はこのコイルのワンピースにザラのサンダル、クロエのバッグです。ポイントはこのコイルのワンピースはこっち側リボンにしてもいいし、後ろ側リボンにしてもよくて、それが 2way で着れるのがとても可愛いなと思って気に入ってます。ちょっとラブリーに着たい時は前にリボンを持ってきて着るようにして、ちょっとクールなスタイリッシュな感じで着たいなって時は、後ろでリボンをするようにしています。なんか舞台を見に行ったりとか家族でお出かけする時とかにこういう感じの格好で出かけることが多いです。それとかなんか家族で一泊温泉行くとか、そういう時に着ているようなワンピースとこういうファッションです。3着目はスカルというブランドのワンピースです。このブランドはデンマークのブランドで、結構レース使いとかが可愛くて、生地もちょっとしっかりしている、とってもいいものっていう感じのレースワンピなのでゲットしました。やっぱり、30代なのでいいものが着たいなと思って、こういうレースのものとかは結構こういうちょっと凝ったデザインのレースのものを選ぶようにしています。バッグはバジックのもので、とっても優しくて愛らしい色なので愛用しているバッグになります。靴はザラのウェッジです。足が綺麗に見えてどんなお洋服にも合うのでよく履いているサンダルになります。レモンイエローが鮮やかなワンピースはクリスチャン・ワイナンズというブランドのもので、インポートのドレスになってます。デザイナブルなワンピースになっていて、胸元を下ろして着る着方と、ちょっとこうやって開けて着る、背中を落として着るっていう着方によっても全然デザインが違うワンピースになっていて、ちょっとリゾートに行ったり友達たちとプールに行ったりする時とかに着たいなと思って買いました。今年私のラッキーカラーがイエローとかオレンジっていう、そういうビタミンカラーだっていう風に聞いて、いつもは全然選ばないようなこのバッグに蛍光の黄色の入ってるバッグを選んでみたんですけど、ちょっと私的に挑戦だったので使えるかなって不安だったんですけど、こればっかり持ってるぐらいとっても使いやすくて、パンツスタイルとかデニムコーデにも合うし、こういうワンピースとかのスタイルにも合うので、今回このバッグかなり使っております。あとすごい愛用しているザラのクリアのブラウンのサンダルです。これはチャンキーヒールになっているので、こういうちょっと変形型のワンピースにも合うなと思って今合わせてみました。コエルの白シャツワンピにトレーヌのホワイトのバッグを、これ長さ調節がすごいできるので、長めにして斜め掛けにしてみました。で靴はザラの
足がすごく綺麗に見えるキラキラのサンダルにしました。デートコーデというか、ディナーデートとかちょっといいんじゃないかなと思って、ちょっとちゃんとしてるけどカジュアルさもあって女らしさもあるコーディネートにしてみました。1着目はカーサフラインのワンピースにプラダのバッグ、巾着のお気に入りの御殿場のアウトレットで買ったバッグにアメリのサンダルを合わせてみました。このカーサフラインのワンピースを見た時にもう一目惚れで、すぐ展示会でつけたものになってます。フリルがすごく可愛くて女の子らしくバーリーにも着れるワンピースになっているので気に入ってます。この袖のデザインがすごく可愛くて買っちゃいました。で、足元はホワイトで明るくしてみました。あと水色のワンピースに水色のバッグっていう風に、私は同系色でコーデを組むのが好きなので、今回は水色コーデを組んでみました。は、コエルの花柄のワンピースにエディディオールのミニミニちゃんにザラのサンダルです。これね、コエルの花柄ワンピなんですけど、ここはボタンになっていて、これを開けるとすごいセクシーになっていくドレスです。長いんですけど、ここを開けることによって足さばきも良くなるし、ちょっと開けるだけでセクシーになるので、女友達とのガールズディナーにいいんじゃないかなと思って買いました。靴はヌーディーな感じでもいいと思うし、こういう風に黒でちょっと締めてあげるとちょっとかっこいい女らしさみたいなのが出るので、靴は黒いサンダルにしてみました。ちょっとガラガラだったのでバッグはヌーディーにして、このミニミニのレディーディオールちゃんにしてみました。で、このワンピースはパフスリーブになっているので、袖の部分もすごく可愛らしくて、サイズまで女性らしいのがお気に入りです。